さて、ところ変わって東京秋葉原、昭和51年、日本でもパソコン好きが増え始め、情報に飢えていた。そんな声に応えるかのように、IO というパソコン雑誌が日本で初めて創刊された。出したのは、当時早稲田大学の学生、西和彦さんであった。雑誌を始める前に、コンピューターを作ろうっていうことをやってるんですね、いっぺんに。それからまあ、その作るっていうのは大変だなってことで気がついて、はい、雑誌を出そうってこと、はあ、情報売ろうとっていうか、その情報売ろうっていう感じよりむしろそのやっぱりその作るということと同じぐらいの思い入れを持って雑誌の記事を書いて、うん、まあ、みんなにそれを知らせたいっていうか、うんうんうん、そういう感じだったわけですね、うん、東京南青山、西さんはこのマンションの一室に雑誌社を設立。若者たちの熱気にあふれていた。現在日本のマイクロソフト会長古川進さんもその一人であった。6畳、まあ、4畳半に机がぎっしり入ってですね、机の上で原稿を書いてる人以外に足元にこうあぐらかいてみかん箱の上で原稿を書いてる人もいるんです。でそれだけじゃなくて仕事する場がなくてですね、その風呂桶の中に、まあ、マンションですから風呂桶ありますよね。で風呂桶の中に座って仕事をして、あの風呂桶の蓋の上で仕事してる。パソコン雑誌アスキー、西さんはパソコン好きの若者を次々と会社に引き込み社員を増やしていった。まあその時にそのいや2年経って入ったらもう新入社員やと、その時はアスキーは大きな会社になってるからお前は新入社員で下っ端で入るなと、だけど今入れば取締役になれるでっていう、そういう口説き方が西さん非常にうまいんで、今入れば重役だって言われて入った会社が4畳半です、はい、PK80 日本で最初に発売されたマイコン、これにベーシックが必要だと西さんは考えた。ゲイツに電話をかけると一目散にアルバカーキ。約束は1時間。しかし何時間経っても話は尽きなかった。マイクロソフトの代理店をしたいって言ったんじゃないんですよ。なるほど、はい、マイクロソフトに乗り込んでってね、うん、僕が考えてるパソコンをね作りたいんだ、うん、そのためには、うん、そのマイクロソフトのベーシックが行って、うん、マイクロソフトのベーシックをこことこことここを変えてくれなきゃ困るんだと。西はめちゃくちゃに頭が良くてエネルギッシュなアメリカ人と非常に資料深い日本人を足して2で割ったような人でした。私と西の性格はよく似ていました。私たちはパソコンの将来性についても意気投合したので、西にマイクロソフトの副社長として経営に参加してもらうことにしました。ちょうどその頃ですね、はい、アメリカではまた大きな、うん、動きが一つあると。それは、アップルという、ほうほうほう、うん、アップルというコンピューターが登場するわけですね。サンフランシスコ郊外にあるアップル社、世界第3位のパソコンメーカーである。ここが創業の地。20年前、このガレージでコンピューターを組み立てたのがアップル社の始まりである。スティーブ・ウォズニャックにスティーブ・ジョブズ、一文なしの二人の若者は投資家を説得し、開発資金を借りて会社を始めた。そしてアップル2で大成功。アップル社を始めたきっかけは相棒のジョブズの一言でした。確かに金を失う可能性は高いよ、でも会社を作るのは一生に一度あるかないかのことなんだ。たとえ失敗したとしても胸を張って言えるじゃないか、俺は会社を作ったことがあるって。そして私たちは成功したのです。今のパソコンですね、まずモニターもあると、ね、キーボードもあると、でも、まあ、本体はここ本体だとね、でディスクが入る、ディスケットも2つついてると、で大事なことは、アップルっていうのはこの技術情報ですね、設計資料を全部公開したわけですね。そうすると、ああこの中身はそうなってんのかと、それじゃあ俺はそれをもとにしてこういうソフトウェアを作ろうとしてたくさん出てきたわけですね。でそれでもうたちまちにしてアップル2のためのソフトウェアがどんどん市場に出てきたと、ほらご覧ください、これみんなアップル2のためのソフトウェアですね。へえ、すごいですね、はい、でいろんな人がこれで動くソフトウェアを書き始めるわけですよ、これを動かしたいと思うとこれを買うわけですね。そうか、ソフトが欲しいと思うとハードも買わなきゃいけないと。だからいいソフトが出るとものすごい勢いでハードも売れると。でそれでたちまちパソコン市場はですね、アップル2で
もうどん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 こうシェアが、アップル2のシェアが増えていくわけですね、うん。コンピューター産業の巨人と呼ばれていた IBM、 一貫して大型コンピューターを開発販売してきた。しかし当時の会長フランク・ケアリーはアップル社が開拓したパソコン市場に注目し始めていた。当時 IBM にはパワーがあって使いやすい小型のコンピューターを開発している部がありました。そこでは1000ドル以下という価格の目標を立ててパソコンを開発しようとしていましたが、どうしてもうまくいきませんでした。原因の一つは科学計算などの目的を重視して趣味の分野など応用性を軽く見てしまったからです。コンピューターを趣味で利用するという考え方にまだ馴染めなかったのです。コンピューターのトップメーカーである IBM が成功していないのに、アップル社は性能の良いパーソナルコンピューターを作り、手頃な価格で販売していました。アップル社は小さな会社ではありましたが、明らかにパソコンの分野でパイオニアであり、私たちをはるかにリードしていました。そこで1980年の6月、部下を呼び、どんな方法を使ってもいいから、アップルに負けないパソコンを開発するようにと言命しました。これが完成した IBM パソコン。アップル社のパソコン同様、キーボード、ディスクドライブ、モニターがついていた。IBM はわずか1年間でパソコンを開発し発売することに成功した。このキーボードは IBM パソコンに取り入れられた数少ない自社開発の部品です。当時私はハードウェアの設計を担当していましたが、パソコンの心臓部であるマイクロプロセッサーはインテル社のものを採用しましたし、ディスケットドライブやカラーグラフィックスコントローラーなど重要な技術のほとんどが他社の製品でした。おそらく IBM パソコンの全部品のうち自社で開発したものは 10% に満たないと思います。なぜそうなったかといえば、IBM パソコンを1年以内に開発しろという市場命令が下ったからです。私たちの仕事は他社の部品や技術を組み合わせ、性能の良いパソコンを短期間に設計することでした。ですからハードウェアだけでなく、オペレーティングシステムもすでにあるものの中で探すことになったのです。冒頭で Windows 見ましたよね、でその時ちょっと説明したんですけども、はい、あれも OS だと、はい、オペレーティングシステムだと、英語で言えば、そのオペレーティングシステムは何をやるかっていうと、これはコンピューター本体の周りにある周辺にあるいろんな機器ですね、キーボード、あるいはマウス、それからそのディスケット、それからモニター、そういうものを全部操ってくれるものだというふうに申し上げましたね、はい、で結果として何どういうことがその便利になるかというと、結果としてさまざまなアプリケーションソフト、ゲームだとかああいうその表計算とかワープロとかああいう数あるアプリケーションソフトと、パソコン本体の間を取り持ってくれるものだと、仲立ちをしてくれるものだと、逆に言えばOS がないとそれが動かないという性質のものだというふうに申し上げましたね。それが OS だと、だから非常に重要なもんだとこういうふうに申し上げましたね、はい、で IBM は当然のことながら、この OS もマイクロソフト社が持ってると思ってビル・ゲイツのところに行くわけですね、当時マイクロソフトはシアトルに会社を移していた。1980年7月 IBM のソフトウェア調達の担当者がここを訪れた。マイクロソフトはすでに数々のヒット商品を出し、業界では名が知れ渡っていた。ここが当時ビル・ゲイツのオフィスでした。プログラマーだった私も IBM との会議に出席しました。最初の会議では IBM パソコンはどのようなものであるべきかという話し合いが行われました。ここに会議用の小さなテーブルが一つあって、我々はそれを取り囲んで座りました。 IBM から来たのはジャック・サムズというプログラマーでした。玄関から部屋まで案内してくれたのはアルバイトの少年でした。その少年はそのまま机に座り、なんと私がビル・ゲイツですと名乗ったのです。当時ゲイツは23歳だったのですが、話し始めて5分もしないうちに分かりました。私の弁護士よりも優秀な弁護士で、私よりも優秀なプログラマー、それがビル・ゲイツだったのです。IBM はパソコンの開発を決定したとは言いませんでした。しかしアップルよりも良いパソコンをどうしたら作れるかについて IBM はアイディアを欲しがっていたようです。
私たちは IBM が要求する機密保持契約書にサインして、そのことをみんなで話し合いました。私たちは IBM の人たちと夕食に行きました。ダークスーツを着て、ネクタイを締めて、IBM が必要なソフトウェアを全て提供できるという態度を示しました。ところが、話しているうちに分かったのは、IBM が本当に欲しいのは、オペレーティングシステムで、それは私たちの製品ではなかったのです。言語を商売にしてるんであって、はい、実は OS は違うんですよと、うん、うちがやってるんでありませんよと、はい、それは、うん、実はうちで使わせていただいてるのはこれですと、 CPM という OS を使っておりますと、うん、で当時これが、シェアで一番市場を席巻してた、うん、OS だったんですね、うん、これはマイクロソフト社が作ってたのではないんですか？ないんです。だからこれはデジタルリサーチという会社が、持って、が売ってたソフトウェアで、それは、はあ、ゲイリー・キルドールという人が作ったんだったんですね。レーシングカーを操るゲイリー・キルドール、彼が CPM の開発者であった。当時38歳。 IBM から電話があり、私が開発したオペレーティングシステム CPM のライセンスについて話があると言ってきたのです。ところがその日はサンノゼの出張が入っていたので、午後彼らと会う約束をしました。そして午前中は会社を一緒に経営していた私の妻に対応してもらうことにしたのです。ここから IBM とキルドールのすれ違いが始まった。これは彼の自家用ジェット機である。キルドールはその日も自分のジェット機でサンノゼへ向かった。IBM の担当者は約束通り留守宅を訪ね、キルドールの妻と CPM のライセンス契約の話を始めようとした。ところが IBM が外部の企業と付き合うときはごく普通のことなのですが、機密保持契約を結ぶように頼みました。ところがキルドール夫人は契約書に署名しなかったのです。ですから私は IBM パソコンに関する何の話もできなかったのです。IBM が提示をした機密保持契約、はい、これ何なんですか、この機密保持契約。あのね、簡単に言うとこういうこの場で知ったことは絶対に口外しないことっていう契約をですね、うん、大事な点はですね、うん、これからお話し合いに入る前にサインさせるってとか大事な、これから IBM が話そうとすることと同じことを私がもしずっと長い間考えてたとしますね、うん、それで IBM からさ、まあ、と話し合いに入る前にサインしてこれサインしますね、うん、これから知ったことは絶対他人に口外しないことなんて秘密契約しますね、はい、でそれからしてから、ああ実はそれ俺と同じアイデアだったとすればですね、うん、もうそれから口外できないし、それでなんか自分で同じものを作ることもできなくなるし、もしだからうちの夫は、はい、うちの夫が考えていることと IBM がこれから言おうとしていることは、うん、もし同じだったら、うん、これは大変なことになるなぁと奥さんは考えた。だからサインを渋ったわけですね、うん、カリフォルニア州パシフィックグローブ、ここに当時キルドールの会社があった。 IBM はなかなか連絡が取れないキルドールに業を煮やし、会社を直接訪ねることにした。行ってみるとそこは何の変哲もない住宅であった。彼の店を見てキルドールには何も期待できないと思いました。私は30日以内に IBM パソコン用のオペレーティングシステムが必要だったのです。でも何もできていませんでした。交渉が決裂したのは IBM が CPM の権利を買い取ろうとしたからです。私たちにとって CPM は稼ぎ頭でしたので、決して売りたくありませんでした。我々が欲しかったのは特許料だったので、売ることを拒否しました。その結果として IBM はマイクロソフトにオペレーティングシステムを頼むことになったのです。 IBM はマイクロソフトを再び訪ね、解決策を相談した。キルドールとは一緒にやっていけない、何かいい考えはありませんかと IBM に聞かれました。ああなんてことなんだ、この問題を解決しなければ IBM は私たちからどんなソフトも買ってくれないだろう。だって私たちのソフトのほとんどは CPM の上で動くのだから、何としても私たちのソフトを利用できるオペレーティングシステムが必要だと考えました。ところが同じ市内で条件に合うオペレーティングシステムが偶然見つかった。
それは CPM と同じ機能を持つ86ディスクオペレーティングシステムだった。開発者はティム・パターソン。私たちはティム・パターソンが有能なプログラマーであることを知っていました。ですから86ディスクオペレーティングシステムの機能にも信頼が置けましたし、 IBM パソコン用に改良して私たちのソフトウェア製品が動くようにすることも可能だと考えました。問題は IBM が要求する期限に間に合うかどうかということでした。1980年9月のある晩、本当に IBM の仕事を引き受けられるかどうかをみんなで話し合いました。ビル・ゲイツとスティーブ・バルマーと、あとポール・アレンと私と、それぐらいじゃなかったかな。そんな買ってきてペンキ塗り出してるなんておかしいんじゃないのっていうような感じの人もいたけど、西は叫びました。やるべきだ、やるべきだ。そうそう、ペンキ塗り替えてっていうか、まあね、名前ちょっとこう変えて、まあ、とりあえずバージョン 1.0 とか。とにかくやると決めた以上、ティム・パターソンの86ディスクオペレーティングシステムを我々に有利な条件で買い取らなければなりませんでした。それでポールが契約交渉をするためにパターソンのところへ行ったんです。ある日ポール・アレンがやってきて、お宅のオペレーティングシステムを使いたがっている客がいます、取引をしませんかと言いました。話し合いの結果、86ディスクオペレーティングシステムを自由にコピーして販売する権利を売ることにしました。値段は5万ドルでした。私たちは機密保持契約を IBM と結んでいたので、顧客が誰だとは言えませんでした。ですからパターソンは後になって顧客が IBM だと知った時、とても驚いたはずです。だって5万ドルで売ってしまったものが何百万ドル、何千万ドルもの価値があったわけですからね。幸せがいいですね。うん、大変だって、似たようなないか、あそこだ、それ買っちゃえと。でしかもそれ買ったやつをですね、売るんじゃないんですよ今度は、それで改良して自分のソフトウェアにそのね、リファインして、それで改良して、でそれで今度ライセンス契約を結んで使用料を取ると。でそれはあくまで所有権は俺たちのもんだと、こういうわけですね。買い取ったオペレーティングシステムを IBM パソコン用にする作業が始まった。当時は面白い話がたくさんありました。例えばこの廊下を自転車で走るやつがいたんです。全く我々はこのビルの変わり者でしたね。私たちが IBM パソコンの仕事をしたのは廊下のどん詰まり、ここでした。IBM は機密保持に厳しかった。部屋を閉め切り開発機材を置いた。これは IBM パソコンの試作機。オペレーティングシステムが動作するかどうか、この基板を使ってテストが繰り返された。部屋いっぱいの機材が熱を出し、換気のない部屋は蒸し風呂状態となった。暑さのあまり動作が不安定となった IBM の試作機で悪戦苦闘が続いた。プログラムを書いてはテストを繰り返す、そんな日々が3ヶ月にわたった。ある晩のことです。完成まであと一歩のところで、何度かテストを繰り返しているうちに、コンピューター上にこうマイクロソフトディスクオペレーティングシステムと表示されました。私は飛び上がりました。そしてこのことを伝えようと誰かいないかと探しましたが、ここには誰もいませんでした。私は頭をかきむしって、そしてもう一度テストしてみました。本当に興奮しました。私の人生で最も興奮した出来事でした。完成したオペレーティングシステムは MS-DOS と名付けられ、 IBM に正式採用された。1981年8月、IBM パソコンの発売が発表された。それまでアップルが握っていた趣味の分野ではなく、ビジネスマンをターゲットにした PR が徹底的に繰り返された。IBM パソコンは発売当初からソフトウェアの種類と数が豊富だった。ワープロ、表計算、データベース、通信ソフト、さまざまなソフトウェアを使えることが IBM パソコンの魅力となった。普及しているオペレーティングシステムを調達し、より多くのソフトウェアを確保するという IBM の戦略は当たったのである。
IBM パソコンは空前の大ヒット商品となった。1年目から工場の生産能力1万3000台を超えて注文が殺到した。それにつれ MS-DOS は最も普及したオペレーティングシステムの地位を築いていた。 CPM の開発者キルドールは事の成り行きに心中穏やかではなかった。ある土曜の朝電話がかかってきたんです。 CPM を盗んだだろうってキルドールからでした。私は頭にきて言い返したのです。私がしたことは CPM のマニュアルを見て同じ機能を実現し使いやすくしただけだ。プログラムの中身は一切真似していないとね。別に俺盗んだわけじゃないよって、このね、デジタル、あの CPM のマニュアルを見て、ああこんな機能持ってんのかと、なるほどなるほどと。じゃあその同じ機能を別の方法で実現すればいいんだなと、いうんで別の方法で書いたのが 86DOS というプログラムだったと。キルドールは山を東から登ったとすれば俺は西から登っただけだと、こういうわけですね。キルドールは何、方法が何だろうと、できたもの同じじゃないと、お前盗んだったと、こういうわけですね。確実に言えることは、マイクロソフトのディスクオペレーティングシステムが 100% CPM を真似しているということです。ビル・ゲイツは何も発明していないのです。にもかかわらず、彼は何度もそれを自分の功績にしてきました。マイクロソフトのディスクオペレーティングシステムは、プログラムの中身を見れば原型が CPM であることは明らかです。ビル・ゲイツは IBM と共同で CPM の市場を奪ったのです。ビル・ゲイツが開発で徹夜したとかいうのを聞くと非常にイライラします。そんなのは嘘っぱちです。でも彼はビル・ゲイツのようにビジネスのセンスがなかったんでしょうね。だから千載一遇のチャンスを逃したわけ。かわいそうにね。キルドールは視野が狭かったと思います。実際その後すぐに IBM パソコン用の CPM が発売されました。だから逆転のチャンスはあったはずですけれども、彼はおそらく遊んでいたんでしょう。一方私たちは自分たちのオペレーティングシステムで使える表計算などのソフトウェアを増やそうと努力しました。キルドールはパソコン産業に偉大な貢献をしましたが、私たちのように働こうとはしなかったんです。マイクロソフトの大成功の一方で IBM は数年後ある困難に直面した。それは同じ部品を使い同じ機能を持つライバル機種の登場である。その原因は開発当初の決定にあった。 IBM パソコンの試作機、部品のほとんどが外部調達である。台湾、マレーシア、シンガポール、エルサルバドル、外国製半導体の数々。 IBM はパソコン機能の中核であるマイクロプロセッサーをインテル、オペレーティングシステムはマイクロソフトに握られてしまった。その後 IBM は自社開発を試みたが市場には受け入れられなかった。新しいパソコンを買っても今まで使っていたソフトが使えなくなれば利用者にとっては意味がないからである。ハードウェアよりもソフトウェアに重きが置かれる時代への転換点である。そのよく俗に言われていることで IBM は大きな誤算をしたという人が多いですね。一つは何かっていうと、ほとんど外部調達したわけですから、チップも非常に重要なチップも、その OS だとパワーソフトウェアも外に依存したと、自社製品は 10% 前後だったと、言ってましたね。そして一番儲かるところはどこで儲かるかっていうと、半導体チップを作るところで儲かるわけですね。その一番儲かるところをインテルに渡しちゃったと。ですね。それからソフトウェアでもこれも儲かるわけですね、はい、でこれもマイクロソフト社に渡しちゃったと、からもう一つの目の誤算は、IBM パソコンを作るときに設計仕様を全部公開すると、そうするとソフトメーカーは、あ、それならこういうソフト作る、それを前提にこういうソフト作ろうって、ソフトが増えるだろうってやったと、アップル成功したんですもんね、それ、それで成功したんですね、
ところが IBM の場合、それがうまくいかなく裏目に出ちゃったと。どうしてかというと、うん、設計仕様を公開するとですね、あっという間に、ね、クローンがいっぱい出てきちゃったと。そっくりさん、IBM パソコンのそっくりさんが瞬く間にドドーッと、もうなんとかなんとかって、もうほとんど IBM パソコンと同じようなものが、しかも安い値段のものがどんどん出てって、IBM パソコンは市場を奪われていくというわけですね。にもかかわらず、うん、そのクローンには、ええ、インテルの石は使われるし、うん、パソあのマイクロソフト社のソフト OS はそれに乗っかるし、でその2つだけがクローンが出れば出るほどガンガン儲かるわけですね。マイクロソフトは MS-DOS で大成功を収め、それに続くオペレーティングシステムとして Windows を成功させ、現在に至っている。決め手となったのはマウスを使って情報を操作できる使い勝手の良さである。何本でも買ってってくれ。これはアルトと呼ばれるコンピュータ。1973年世界で初めて Windows のような操作性を実現した。これからその操作性がどのように完成していったのかを見ていこう。アルトの使い方は今のパソコンとほとんど同じ。まずソフトウェアが入ったディスクをセットする。画面上には小さな矢印があり、マウスによって誘導されている。この矢印で文章やソフトを自由自在に操ることができる。例えばコピーという操作の場合、絵が描かれた範囲をマウスで指定し、移動位置を決めるだけである。私はアルトのソフトウェア開発を担当していました。しかし元々はプロのジャズミュージシャンで、ミュージカルや芝居のための作曲もしていました。私が思うに、プログラミングと音楽には共通性があるのです。大学生の時は分子生物学と数学を専攻し、その時にコンピュータープログラミングを始めました。しかしその時はコンピューターにあまり関心がなく、プログラミングはあくまでも学費を稼ぐための手段でしかありませんでした。しかし次第に大人から子供まで、みんなが自分のコンピューターを持つような世界に関心を持つようになりました。これはアラン・ケイが1970年代に考案したパソコンの概念模型。彼は人間が自由に扱えるパソコンを開発しようと思った。サンフランシスコ郊外にあるゼロックス社パロアルト研究所。アラン・ケイはパソコンを研究するためにここに勤め始め、アルトの開発グループに入った。コピー機で大成功を収めたゼロックス社は、当時次の時代のオフィス環境を研究しようと考えていた。全米から優れた頭脳を集め、新しいコンピューターの研究に当たらせた結果がアルトであった。ところが、彼らはアルトの価値を理解できませんでした。だからゼロックス社の経営者はアルトを商品化しようとはしなかったのです。彼らはアルトの可能性を見抜けなかったのです。マウスによる自由自在なパソコンの操作、アルトが実現したこの技術はお蔵入りになるかと思われた。しかし、ある若者たちの訪問によって日の目を見ることになる。彼らはまず複雑な画像の動きに驚かされた。ビリヤードゲームにピンボールゲーム、そしてさらに驚いたのはマウスを使って点を打つ、次に線の太さを指定する。すると鉛筆で描くように簡単に線が引けることに目を見張った。アルトを見た瞬間、それまでのコンピューターとあまりにも違うことにただ驚きました。操作が効率的だったのです。だから一度でもその前に座ったら、このタイプのコンピューターを使わざるを得なくなるだろうと思いました。こうやってマウスで何でもできるんですから、もう元へ戻れない。難しいコマンドを覚えたりしなくていいんですよ。見た瞬間に大きな可能性を感じました。それまでこういうパーソナルコンピューターのソフトウェアを、動かしていくためにはですね、こうキーボードがありましょ、キーボードにコマンドってのを打つんですよ。こう命令をこう、ローマ字でこうローマ字と記号でこう打って、指令を与えて書いて、指令を与えて書いてっていう、なんだかそのコマンドを覚えなきゃいけないし、キーを叩かなきゃいけないしと。ところがこれだとね、絵を見ながら、画面を見ながらね、これだけでこの矢印をそこに持ってて叩けばいいというわけですから、はっかにそれは
パーソナルコンピューターとお付き合いしやすくなったわけですね。アップルの連中はアルトを見るとすぐにその場で交渉を始めました。権利を売ってくれないかと。しかしゼロックス社もさすがにその権利を売ろうとはしなかったのです。かといって自分で商品化しようともしなかったのですがね。それでアップルはゼロックスの研究者を引き抜いて自分たちでリサというパソコンを開発したのです。リサという、アップル社のコンピューターであります、はい、ちょっと、この矢印をですね、このこう持ってまいりましたアイコンのところに持ってきまして、はい、ここクリックするとほらまだまだ出てくる。これが なんとまた今のあれです。さっき最初にご覧いただきたあの、Windows によく似てるんですよね。どうしてこんないいものを作らなかったのって思いませんか。ね、だって自分とこの会社 で、自分とこの会社のためにね、開発したこういう、パソコンの何ていうか将来を制するような、そういう発明をですね、そういう考案を、全然見る目がなくてですね、こんなもの送らさせちゃえと、やっぱしそら経営者の眼力の問題なんだなと。ビル・ゲイツもアップル社とアイゼンをして人材を引き抜いてアルトのノウハウを吸収した。それが Windows 開発の発端であった。アルテアとの出会い、 IBM パソコンと MS-DOS の誕生、そして Windows の成功。ビル・ゲイツはこの20年間を駆け抜けてきた。世界で最初のパソコンを発明したエド・ロバーツ、その後会社経営から退き、現在ジョージア州の田舎町コクランで内科医をしている。ゲイリー・キルドール、 CPM の開発者。ソフトウェア makes money just like buy the hardware. この取材後間もなく他界。新聞は次のように伝えた。ゲイリー・キルドール行く、去年52歳。CPM で成功したが IBM との交渉で決定的なチャンスを逃した男。空港のハンバーガーショップで食事を取るビル・ゲイツ、差し出されたサインの申し込みに気軽に応じている。パソコンオタク、わがままプログラマー、何でも独占したがる男、ビジネスの天才。ビル・ゲイツはアメリカで様々に呼ばれている。ビル・ゲイツ、コンピューターソフトウェア、a company called Microsoft that does software for personal computers. I'm Bill Gates. Bill Gates. Bill. Okay, I've heard of Bill Gates. The great Bill Gates? I don't know.資産総額1兆円、世界一のソフトウェア会社を率いる男は現在40歳。石油のロックフェラー、自動車のヘンリー・フォード、20世紀は多くの巨人を生み出した。そして今人々はパソコンソフトのビル・ゲイツを今世紀最後のアメリカンヒーローと呼ぶ。すごいなと思ったのは、いろんな人が共通して、いろんなビル・ゲイツももちろんそうなんですけど、いろんな人に共通しているアメリカ人の、アメリカの若者たちの起業家精神ね。起業家精神、起業を起こすという。で一番僕ね、こう番組こう編集しながら見ててね、面白かったのはね、あのウォズニャックが、アップルを作る時に、スティーブ・ジョブズっていう相棒が、ね、もう借金して、それでコンピューター作って売ろうとするわけでしょ、そしたらウォズニャックが、おい失敗したらどうするんだと言うわけね、そしたらスティーブ・ジョブズが、いや会社を失敗しても人生に一度会社を作ったっていうことだけで、それだけで、名誉だよと、こういう言うでしょ、それだけで誇りだと、つまりそういう風土があるんでしょうね。 そこが起業家精神、みんなそうでしょ。彼もさ、小さい時から、なんかビジネスをやろうと。みんなそうですね。キルドールだってそうだしね。エドロバーツだってそうだしね。ああ、そうか。要するに、ビジネスを生み出すという、その精神。だから俺、それがすごいと思うんですよね。だから、アメリカの社会という、例えば、アメリカの社会のこう、例えば体に例えると、細胞が企業だとすると、その企業の新陳代謝の激しいことね。ダメだった企業をどんどん
落ちていく、うん、新しい企業がどんどん生まれると、うん、でそういうものを支えてるのは一体何だろうな、うん、何なんですかね、やっぱり起業家、そういう人たちの起業家精神なんじゃないですかね、うん、で新しいビジネスを作ることは、うん、そのね、その大変あの誇るべきことなんだという、そういうこの全体の風土っていうんでしょうか、そういうものがあるからこそ、うん、それからもう一つはそういうものにはね、うん、金を貸そうと、そうか、土地に貸すんじゃなくて、あれでこれ一文なしでやってる時にボーンと貸してくれる人がいるわけですよね、うんうん、それはこの人のやるビジョンに貸そうとか、ビジョンと方法がしっかりしてれば貸そうとか、この人の夢にかけてみようとかね、そういう社会でないと、うん、多分ソフトウェアの時代っていうのは乗り切れないんじゃないかなって、うん、ソフトウェア時代っていうのが来るとすれば、うん、そういう人たちが生まれない限りは、うん、多分、うん、絶望的なんじゃないかなっていう思いも、うん、深くしたんですけどね、うん、はい。